みんなさん、こんにちは。レンボの時間よ。なんと今日はエブリデイ餃子店で1万円でどれだけスクイーズが取れるかチャレンジしていくわね。じゃあまずはこのキノコちゃん狙って1回目ゲットね。これはピンクのキノコちゃんね。キノコ、タケノコ。いやー、どっちも美味しいわよね。みんなどっち派かしら。キノコもいいけど、タケノコもいいわよね。私は、どっちかっていうと、タケノコ派かしらね。いや、でも、キノコも美味しいのよね。たまに食べて。どっちもじゃないのってね。まあ、これで、今4回目で、またキノコ、取れてるわね。で、まだキノコ、タケノコの方を取ってないので、ここで左アームで。よし、ゲット。じゃあ、両方取ったので、次は、このちっちゃいロールケーキ。これ手前の黒いの狙ったけど、アームが届かないのよね。なんで奥を狙うわね。奥の青いやつに狙いを変えて、ちょっとずつ左アームで持っていくわね。おっとーロールケーキが立ったロールケーキ立ったわね。あれ、よしうまく取れてよかったわね。結構、ふにゃふにゃしてて気持ちいいわね。次は、このパンケーキかしらね。これすごい、リアルで美味しそうよね。私こういう系、パン?何かしらね。これすっごい好きなのよね、こういうの。いやー、取れそうで取れない。結構遊ばれてるわね。ギリギリ左アーム入れてるけど。もうここは、レンボパンチ!レンボパンチ入りました!すごい今のは、今の持ってきからは強引だったわね。レンボパンチね、あれは。そして次は、これはミニオンのパンね。これ元結構高いのよね。だから大変だけど、狙っていくわね。で、あと、このアームよ。この回転させてゲットするアームなんだけど、すごい慣れてないから難しいのよね。でもだいぶ寄ってきたね。こう回して、落として、さあ、慣れてないアーム。頑張って取れるか!よし!ゲット!これはいいわね。ミニオンのパン。かわいいし。すごいリアルよね。で、次は、これドーナツ。ちょっと1回目失敗してるわね。で、ここちょっと画質が荒くなってるんだけど、ほんとごめんなさい。なんか、ボワボワなっちゃってたわね。で、2回目で、今度こそドーナツをしっかり真ん中で掴んで、を持ってったわね。よし!ゲットねー。押してきた。ちょ、食べかけじゃないのこれ。誰よ、食べかの。はい。ということで、次は、バナナ。これ、また下の方を狙ってるわね、私。いやー、なんか下行っちゃうのよね。で、もう一回、狙って、真ん中で、お、いい感じじゃないかしら?がっしり掴んで、よし!落としたわね。ゲットね、バナナも。ゲット。ミニ、ちっちゃいくて可愛いわよね、こういうの。次は、マンゴーね。これは、一番手前の、結構今にも落ちそうなので狙って、お!一発ドリドリー!マンゴー一発ドリドリーね。今日もう一つ取れそうなんで、このまま引き続きやっていくわね。で、まあ、同じマンゴーだけど。まあまあまあ、結構寄したわね。そして、粘るマンゴー粘るけど、ここで、ゲットね。次これは、ふわふわのシュークリーム狙っていくわね。いやー、シュークリームは美味しいわよね。やっぱおやつの時間はシュークリームよね。じゃあ、結構ギリギリね、アームが。お!落ちた!お、結構かわいい。かわいいわね。ふわふわのシュークリームゲットー。そして、みんな大好き次はミニオン狙っていくわね。ミニオンの顔、ミニオンの顔だけのスクイーズなのね、これは。面白いわよね。みんなミニオンの映画見たかしら?私見たわよ。すごい面白いわよね。なんか、ぼーっとなんか見てられる感じが、まじまじと見なくていいわよね、ミニオンって。かわいいし。よし、ゲット!いろいろな顔があるわよね。バナナ、バナナ!はい、ということで次は、これはカニのパンかしらね。いろいろな動物のデザインのパン。パン屋さんにこういうのって売ってるわよね。
ホーユーパンテ持ってってよしゲット。カニさんよね、間違ってたら恥ずかしいよね。そして次はこれはハンバーガーね。これ何バーガーかしらね。これ多分レンボバーガーよね。あ、違うかしらね。これもゲットしたわね。で結構シンプルね、なんかシンプルなハンバーガーゲットしちゃったわね。次リトルグリーメン。リトルグリーメンよね、ミニオンと同じようなケースに入ってる、同じスタイルで取っていくわね。これはちょっと左が、あーっと、あー落ちたすごい今ゲットするかと思ったら落ちちゃったわね。で右のあったものを、商品を手前に、よしゲット。リトルグリーメンもいいわね。そして大人気のほっぺちゃんスクイーズよ。ここで頑張って取っていくわね。ってちょっとこれアームの割にほっぺちゃんが大きいこれ全然持ってこれないんじゃないのこれ。あー、これは大変ね。でもせっかくの1万円チャレンジなんで、いつもならこういうの多分私諦めちゃうのよね。動画にしないで諦めるけど、今回は撮っていきたいよね。撮れるまで頑張るわね。ちょっとこれは苦戦するわね。あー撮れない。ちょっとここで50回いったので、はい、ということで今回もご視聴ありがとうございました。今日動画長くなっちゃうので半分にして続きもあるので、ぜひチャンネル登録して次も見に来てください。それではまた次の動画でもお会いしましょう。バイバーイ。